で調査していただきます。はい、では唐突にまた再開します。禁煙を始めて今日で16日で、あ、これ新郎派が機関機を落としたということを更新しているのを傍受したというのをウクライナ政府が発表しましたでしょ。つまり、撃墜したのは新郎派であるというような証拠で、まあ、ということで、ミサイルで飛行機を落としたのは新郎である、その証拠がこの、会話 の録音であるということだったんですが、これよくよく見てみたら飛行機が落ちる前の録音だったのか、時間的に。ということはウクライナ軍が事前に作って、用意しといたということはやっぱり謀略だったと。こういうね、細かいミスがすごくいっぱいあるんですよ、最近の CIA は。だからね、もう本当ね、質が落ちてるの CIA、 いかにしろって言ったもう少しね、謀略やるなら真面目にやると。最近の CIA のやることは、やることなすこともどっちばっかりで、見ててもうね、いたたまれないね。Both Boeing 777s, both from Malaysia Airlines, were hijacked in the last 4 months by terrorists. What implications would this have? Still want to fly the friendly skies? And what motivation would the Russian government, Vladimir Putin himself for that matter, have in shooting down a civilian airliner over eastern Ukraine? Why would Putin or Russian separatists want to encourage Western intervention and provide ammunition, so to speak, to the US government? The only logical explanation would be that maybe, and I mean maybe, Russian separatists shot it down by accident. Although this is possible, it's not likely. More importantly, why was this plane even flying in a war zone in the first place? Does it not seem dumb and relevant that MH17 was flying over a known hostile environment? Were they trying to be shot down? Also strange is that according to news agency Interfax, Malaysian Airlines flight MH17 was traveling almost the same flight path as Russia's President Vladimir Putin's jet shortly before the crash. Could this have been an assassination attempt of Vladimir Putin? Why would pro-Russian separatists located in Russian-friendly eastern Ukraine shoot at Putin's presidential plane? You see, these are critical questions you won't get from the mainstream media, and most of the consuming masses, failing to do their own research due to laziness or just plain ignorance, won't ask. Here's what we know with absolute certainty. Flight MH370 still has not been found. It's been 4 months, and there is still no evidence to support that it crashed. Recent reports done by independent investigators conclude that the cockpit was tampered with shortly after takeoff. This suggests foul play. There was a mysterious power outage, the plane diverted from its known flight path, and it disappeared from radar. Flight MH17 crashed in eastern Ukraine today, on July 17th. There is no evidence of contrails or images of an actual plane moments before impact. The US government and the mainstream media have already concluded, within just a few short hours' notice, without doing any due diligence, that the plane was shot down. Yet they still haven't found Flight 370. という方で、この方はプーチン暗殺失敗説を唱えていらっしゃる。で、私もですね、メディアが一切これには触れないでしょうから、これかなと。要するに大土壌を踏んだと。いうふうに、ちょっと考えてるんですね、現代はね。今我々が直面している状況というのは、簡単に言うとこうだと思うんですね。金融ユダヤ人100万人と全人類70億人の戦いだ。まさしく今これを今我々はやっている最中だ。
その70億の中でもですね、実際に使えるのはですね、まあ、我々くらいしかいないんじゃないかなと。70億もいるんだけども、結局ね、この100万人の金融大臣 と真っ向から 対決して勝てるのは我々しかいない、日本人しかいない、残念ながら。しかも日本人だったら誰でもいいってわけじゃない、独立としかないよ。だから我々が勝つ、そう決めた以上勝つんですね。というかもうね、結論が出てると思う、ね、そしてニューワールドオーダー戦争を阻止する。今彼らがやってることはニューワールドオーダーなんです。新世界秩序をでっち上げようとしてるんですね。そのために第三次世界大戦やりたいわけです。対戦をやるには相手がいなきゃいけないんです。相手はロシアとか中国しかありえないわけですね。で、中国に、ちょっかい出してみたり、ロシアに、火をつけてみようとしてるわけです。でもなかなかね、湿っちゃってるんで、ね、火がつかないですね、ロシアもね。でもね、ロシアのプーチンも火をつけられようとしてるのよく分かってるから、もうすぐお尻に手を当てて消しちゃうんですね。でお尻に火がつかない。で、中国もなかなか火がつかないという状況にある。で、CIA は必死になってあちこちでマッチを吸って回ってる。で、そのマッチをする様が、マレーシア航空機の墜落であったり、モスクワの地下鉄でもなんか20人ぐらい人が死にましたよね。あれも僕はおかしいと思う。テロのように思います。で、こういったことが、まだこれからも続くんじゃないかな。ウクライナのマレーシア航空機の撃墜、イスラエルのガザ侵攻、こういったことが起きている現状では、ね、今までなら有事に強いアメリカドルが強含みとなるはずなのに、国際市場はアメリカドルに背を向けたままであると。結果ドル暴落、ドルが続落していると、これでは最後の頼みの綱の戦争ドル体制も崩壊しようとしていると。もうペトロドル体制もダメになったし、シェールガスドル体制もダメになった、戦争ドル体制しか残ってない、これもうダメだと。終わりだってことです。まさにユダヤ大帝国が目の前で崩れ落ちていくという様を我々は見ていると。はい、ちょっとまとめてみました。マレーシア航空機撃墜犯はウクライナ軍か親ロ派かどちらでもない。盛んに親ロ派のミサイル攻撃を示唆する金融ユダヤ御用達メディアであるが、親ロ派にも金融ユダヤの工作員や、スパイが、いてもおかしくないと。で、括弧して BL 型って書いてあるでしょ。これはベーコンレタスバーガーではないです。これはね、要するにビンダディ、つまり敵のようなふりをした味方という意味で BL 型と勝手に名前を付けさせてもらいました。それから、ウクライナ政変、金融ユダヤによるロシア叩き、であると。ウクライナ政変自体がね、ロシア叩きが目的であって、ウクライナの国内問題じゃないんですよね。全然関係ないんだよね。あれ、どっかにパイプラインのエアが、これウクライナの、ど真ん中をこう東西に、横切るパイプライン、ロシアの天然ガスがウクライナを、経由してドイツやハンガリーやオーストリアに供給されてるわけですよ。ここでウクライナに政変が起きて、このパイプラインが妨害されれば、ロシアは大きな大きな外貨収入の元を失うわけです。ロシアにとって天然ガスをヨーロッパに売れなくなるということは、大変大きな損害になる。だからウクライナで政変が起きたんです。ロシアを叩くためにアメリカのユダヤ人の傀儡がウクライナでインチキクーデターをやったんです。そういう前提があるから、そのつながりなんです。全てマレーシア航空機も含めて、ウクライナに政変が起きて、実際にロシアの、通貨は暴落したり、国債なんかも暴落したりということで、ロシア大きな損害を受けてるんですね。
でそれが目的です。でしかもですね、彼らね、ひどいタイミングでやりましたね。あのクーデターいつやりました？モスクワオリンピックの、ソチオリンピックの時にやったじゃないですか。それをね、手が回らない時にを選んでわざわざクーデターやった。これ全部ユダヤ人のね、考えること、全てがね、金融ユダヤ人 の計画通りに進んでるんです。だから このマレーシア航空機もその計画の一端であると考えるのが、正解だろうと僕は思います。はい、これが先ほどの、ちょっと動画をお見せしたんですが、飛行機を撃墜した民間機だといったような会話をしているのが傍受されたと、だから犯行は親ロ派がやったんだということを言いたいらしいんですが、その日付が、事件のあった時間よりも早かったと、あらかじめ作っておいた。これは何だろう、未来を予想して録音したのかね。すごいね、超能力だね、これね。全くろくでもないわ。それから一番最初の頃出たニュースというのは、マレーシア航空機を撃墜したのはウクライナ空軍のスホイ25型であったと。これが一番最初に出たニュースだったんですね。僕はこれが正解であって、なおかつ本当はプーチンの飛行機を狙ったんじゃないか、間違えちゃったと。色が似てるんだもん、しょうがないじゃない。でもいい迷惑だよね、これね、マレーシア航空乗ってる人はね。オランダ人が半分ぐらいで、そのうちの100人がヨーロッパのエイズの研究者だって言うんですよ。でみんな死んじゃった。これマレーシアだかシンガポールでエイズの国際会議がある。それに参加するために100人ぐらい乗っていた。この人たちみんな死んじゃったの。これだからこれから世界のエイズ研究っていうのは大打撃を受けるんですって。なんかね、一番重要な人間がやっぱり死んでるみたい。まさかね、それが目的だという分析はちょっと今のところ僕も納得はできてないんだけども、そもそもエイズって本当に存在するかどうかっていうテーマすらあるんでね、ちょっといまいちここでは何とも言えないけども、そういうこともあるんですね。これでエイズ研究大打撃、これから、まだまだ研究を進めていかなきゃいけないテーマをやるべき人が100人ごそっといなくなった。ヨーロッパで一番重要な人が100人全部いなくなった。多分パスツール研究所とかそういうところの偉い人がいっぱい乗ってるだろう。はい、でね、これね、これからは飛行機に乗ってどっかに気軽に行こうってわけ行かなくなっちゃったじゃないですか。まず一つはオートランによる民間航空機の操縦乗っ取り、これが現実論としてできるわけですよね。で、その飛行機が本来飛ぶべきでない航路に、誘導してしまう。これできるんですね。でね、飛行機の上でパイロットが一生懸命ね、操縦権を取り戻そうとしても何にもね、反応しないんですよ。そういうふうにできちゃうわけ。そうすると地上からこうやってなんかファミコンみたいなところで操縦するわけ、ね、でその通りにしか飛行機は飛ばなくなっちゃう。電源何切ってもダメなんだって。とにかくもう下の地上から の指示通り飛行機は飛んでっちゃうんですって。パイロットが何をしてもダメ。これがオートランもしくはホームランって、ホームランってどういう意味かっていうと、飛行機を誰かがハイジャック犯が乗っ取ったと。乗っ取っても無事に着陸させるために、つまり家にちゃんと返すために、操縦権を乗っ取るという意味なんですね。だからそもそもテロ対策なんだけども、そのテロ対策がテロに使われてる。